首位を走るヤクルト、打撃タイトル3冠でチームを引っ張る村上宗隆が今日も止まりません。2回第1打席でした。俺の記録を破れ、野村克也さんとの約束を現実のものとする53号、偉大な先輩を超えるアーチで先制点をもたらします。しかし4番が作ったリードを投手陣が守りきれません。4回広島上本のタイムリーなどで3点のリードを許します。追いかける展開となったヤクルトはすぐさま反撃。この回先頭の山田がヒットを放ち、打席には村上。ここはファールフライに終わります。4番が倒れてもその後ろの頼もしさがヤクルトの強み。5番オスナのこの当たりで山田が一塁から一気にホームイン、2点差に詰め寄ります。5回には村上と同期入団の塩見。村上のホームランに負けず劣らずの強烈な一撃で同点に追いつくと、今日の主役の座をつかんだのは20歳の長岡でした。値千金の決勝ツーラン、チームを逆転勝ちに導いた長岡。お立ち台では村上先輩にクレームが。村上選手から頭をハイタッチされるようなスワローズの仲の良さが見えた場面があったんですが、はい、少しもう少し優しくしてもらいます。